以上7選手の他にも期限付きの移籍をしていました園田潤選手、そして夏目優輝選手が復帰をいたします。両選手にも皆様大きな声援をよろしくお願い申し上げます。続きまして今シーズンより就任いたしましたコーチングスタッフをご紹介します。皆様大きな拍手でお迎えください。コーチ久野智明、トレーニングコーチ西本素直、ありがとうございます。それでは早速両コーチをご紹介いたしましょう。まずはじめにコーチ久野智明、1973年9月25日生まれ、静岡県静岡市出身、39歳、富士通サッカー部時代からベティの愛称で親しまれ、川崎フロンターレ一筋で10年間プレー。優しい笑顔で誰からも好かれ、フリーキックが武器のユーティリティプレーヤーとしてフロンターレの歴史に名を残す選手。2005年の引退後は翌年からスカウトに転身、2009年アンダー15コーチとして本格的に指導者の道へ進むと、アンダー18、アンダー12コーチを担当、指導者のライセンスも取得するなど、クラブとしては将来を考え、あらゆる年代の指導を経験してもらいました。同じくフロンターレの一時代を築いた鬼木コーチや他のコーチとともに、風間フロンターレをしっかりと支え、新たなフロンターレの礎を築くべく満を持してトップチームのコーチに昇格します。ベティコーチよろしくお願いします。皆さんこんにちは。今年から、コーチを務めさせていただきます久野です。よろしくお願いします。先ほど、あったように1996年に僕が入団して、今年で18年目になります。でその歴史を、刻んだとともに、この経験を生かして、そしてさらに自分を進化させて、風間監督を支えて、全力でやっていきたいと思いますのでよろしくお願いします。そして、サポーターの皆様には、昨年同様温かい応援をよろしくお願いします。これで自己紹介を終わらせていただきます。よろしくお願いします。久野コーチありがとうございました。続きましてトレーニングコーチ西本素直、1958年8月17日生まれ、愛媛県宇和島市出身、54歳。20年前から独自の理論と信念を持って選手のケアにあたり、サンフレッチェ広島でトレーナー、ヴィッセル神戸でフィジカルコーチを経て、広島東洋カープの笹岡投手のパーソナルトレーナーを長く務めるなど、サッカー界のみならず様々なスポーツの分野で活躍。怪我をしない体づくりのため、筋肉の構造、筋肉の動かし方、筋肉をコントロールすることを踏まえ、効率的な体の動かし方の指導に当たります。就任が決定した際の、選手の戦う場所はピッチの中、その外側で戦う体と戦う心を私が作りますとコメントしてくれたことには、多くの選手たちが怪我に泣かされ続けたフロンターレサポーターの皆さんの心が踊ったことだと思います。これからも体との対話を楽しみ、体と向き合っていきたいという西本トレーニングコーチ、フロンターレの選手を戦う体にしてください。それではサポーターの皆さんへご挨拶をお願いします。皆さん、はじめまして。ご紹介いただきました、今年からトレーニングコーチを務めさせていただきます西本素直と申します。よろしくお願いします。私がまだ10代の頃、吉川英治の宮本武蔵という本を一生懸命読んだ時期があります。我ことにおいて後悔せず、この言葉は私のその後の人生にとても大切な言葉となっています。その吉川英治さんが大阪枚方で行われた菊人形展に足を運ばれた時、菊作り菊見る時は影の人、この一句を読まれたそうです。これはことのほか、作ることが難しい、手入れが難しいと言われている菊をこれほどまでに見事に作った職人さんたちが陰でこっそり見ている、
その方たちの労をねぎらう心のこもった一句だそうです。私も私の息子たちのような年回りの選手たちを立派に育て上げ、大輪の花を咲かせてサポーターの皆さんに喜んでいただけるように精進していきたいと思います。20年前出会った選手風間八尋から監督になった風間八尋をがっちり支えて戦っていきたいと思います。この1年間サポーターの皆さん、よろしくお願いします。西本トレーニングコーチありがとうございました。皆様、新たに就任しました両コーチに毎日の大きな拍手をお願い申し上げます。ありがとうございます。続きまして川崎フロンターレアンダー18新監督をご紹介いたします。今シーズンよりアンダー18の監督に全トップチームのコーチの今野明氏が就任をいたしました。本日今野監督はアンダー18の遠征のため会場に来ることはできませんが、サポーターの皆さんへのメッセージが届いていますので、ここでご紹介をさせていただきます。皆さんこんにちは。川崎フロンターレアンダー18監督に就任しました今野明です。今回監督の話をいただいたときは正直自分でいいのかと悩みました。ただこんなチャンスはなかなかないし、やりがいがあると感じチャレンジすることに決めました。私のやりたいサッカーはまずボールを大事にすること、しっかりボールをつなぎ最後は大胆に仕掛けて相手を崩す、たとえ奪われたとしても奪い返しに行けばいいわけですから、チャレンジすることを恐れないで大胆に行きたいと思います。フロンターレ OB として初のアンダー18監督就任ということはあまり気にしてはいませんが、大役であることは間違いありません。いろんな方々からアドバイスをいただきながら自分の中で吸収し、迷わない自分の軸というのをしっかり持ってやりたいと思っています。全員が向上心を持ってやっていけばチームは前に進めます。フロンターレがここまで築き上げてきたマインドワンや一体感のようにクラブの伝統をアンダー18にも植え付けさせていきます。フロンターレのエンブレムを背負っている以上、勝ったのに全然喜べないとか負けたのに悔しがらないというのではなく、心を一つにして子としてもチームとしても戦い、全員が一丸となって挑む、本気で戦って本気で悔しがって本気で喜べる、そんなチームにしたいと思っています。トップチームにいる時からサポーターの皆さんがアカデミーの試合に足を運び熱い応援をしてくれていることは知っています。いつも本当にありがとうございます。ぜひこれからも会場に足を運んでいただき、選手たちを熱くサポートしてください。精一杯頑張ります。川崎フロンターレアンダー18監督今野明。以上、今野監督からのメッセージでした。代読させていただきました。サポーターの皆様、今シーズンもトップチーム同様アンダー18をはじめとするフロンターレアカデミーの選手たちに大きなご声援をどうぞよろしくお願い申し上げます。以上をもちまして新体制発表会見第1部を終了させていただきます。ステージ上の皆さんありがとうございました。サポーターの皆さん、今一度大きな拍手でお送りください。皆さんどうぞご参加ください。第2部のスタートは午後16時25分、4時25分となります。